はい、それでは今日はですね、このキューボイド、これについて動画でルールから遊び方まで説明していきたいと思っております。で、簡単にこのどんなパッケージかっていうのを説明していきま す, でです、ね、このスリーブがかかってるんですね。はい、こんな感じ でこれ外していただくと中に説明書入ってます。説明書、それと木の枠に収まったこの駒たちですね。はい、でこれをひっくり返します。押さえて、はい、駒を出しますと、こちら側がゲーム盤になってます。でこのドットが入っているんですけど、まあ、これがゲームの遊ぶためのグリッドということになります。はい、でですね、ルールの方をこのルールブックに沿って説明していきます。はい、まずはルール1、手前と奥をつなぐですね。で対戦相手とはこちらと向こうで向かい合って座ってください。はい、じゃあ手を、はい、向かい合って座ってください。で、手前と奥をつなぐというルールなんですけど、まずですね、じゃんけんで先行後攻など決めてください。じゃんけん、ほい、はい、で僕が先行です。ということで、1個ずつこの駒を置いていきます。で置き方、まず置き方なんですけど、ボードのどこに置いても構いません。ただこのグリッドに、このドットに角が沿った形で置いてください。でどの場所に置いても OK です。それと立てて置いても横向けに置いても OK です。こういう置き方して OK です。でよくちょっとまあ五目並べとかのルールでつながってないとダメとかいうのがあるんですけど、それもなくていいです。まあもちろんそのつながるように置いてもらってもいいんですけど、1手目ここに置いてもらって2手目この辺とかでも構わないです、置き方的には。はい、でですね、これをじゃあ白と黒で適当に1個ずついきましょうか。はい、はい、ではここからいくとして、黒、はい、はい、相手とえい、はい、1個ずつ置いていきます。えい、はい、ではこんな、さっき言ってたみたいに飛んだところに置いても OK ですね。はい、だこれは後で解説しますとにかく自分の側から相手の側までこの駒をつないでいくということを目的にします。ね、はい、はい、で今ちょっと見えにくいですけど下でつながってます。でこれでこの白のがここからこの下を通って上まで行ってつながったと、これで白の勝ちという状態になります、はい、で、これがですね、手前と奥をつなぐというルールを、今説明したんですけど、途中で出てきたのもあるんですけど、すみません、今ルール2まで言っちゃいましたね。ブロックはグリッドに合わせてなんですけど、ルール3、重ねても OK というところなんですけど、途中でこの 2層になっているところが出てきてますよね。でこんな形でブロックの上にブロックを重ねても OK です。でさらに、2段じゃないとダメっていうことはなくて、3段になっても4段になっても構わないです。ただし目的は自分の側から相手の側までブロックをつなぐということなので、それに対してこの積むというのが意味があるのかっていうことはちゃんと考えてやらなければいけないというところですね。はい、あとつながり方について1個説明します。で今こう例えばまっすぐつないでいくんですけど、途中、さっきの途中でも出てきたんですけど、こういうつながり方ありますね。でここはこれはつながっているとします。でつながっていない
つながり方というか置き方としてはこんな形です。というのは、角角でつながってるんですね。これはまだつながっていない状態でしょう。置いちゃいけないわけじゃないです。まだここはつながってない。でこれがつながるためには1個ここに置いておかないといけない、置いてあげないといけない。道を作るということで言うと、これはまだ道ができていない、はい、そうですね。まあ、このブロックをトンネルみたいなもんだと思っていただければいいんですけど、まあ、面と面でつながっているというのをつなが、まあ、伏せしているというのをつながっている状態としますということですね。こうとかこうとか、はい、これがつながっている状態。もちろん、こう角角になっているやつっていうのも作戦のうちなので、一番最後にここを埋めて勝ちというやり方ももちろんありなんですけど、はい、こんな場合はどうなんでしょう、はい、でこのトンネルみたいになってるやつですね。この場合もこれは中をつながってつながっていると、はい、としますので、これも OK です。なので、やっていくうちに分からなくなっ埋まっちゃって分からなくなってしまうような試合もあるんですけど、その場合はもう相手と、まあ、了承を得てですね、ちゃんとちょっとこうめくらしてと、あ、つながってるねっていうような、まあ、確認の仕方で見てくださいという感じですね。はい、もう一個、ルール5、はい、ゴールは1回というのがあります、はい、でですね、まあ、上に置いていいというルールなので、はい、こうつないでいきたくなりますよね、はいはい、で今これをですね、上から見ると、まあ、端っこから端っこまで行ってるじゃないかというふうに思えるんですけど、これ実はですね、2階のままなんですね。こっち側もこっち側もこっち側は1階なんですけど、これをですね、1階から1階までつながないと、まあ、勝利ではないと、つながっているという状態ではないとします。なので最後もう一手、これではまだ足らなくて、最後こちらに1階に下ろしてあげるという手を打ってください。こちらですね、まあ、もしくは今このつなぎ方だとこちらでも OK です。これでつながったということになりますね、はい、さあで、あくまで縦方向、ルール6というのがあります。よくですね、はい、まあ、白はこう打っている中で、黒がなんかこう横方向にで、ああ勝ったってなるようなのもあるんですけど、これは、違いますと、あくまでお互い同じ方向を目指してつないでいきましょうと。だから黒は これはダメですと。やってもいいけど勝敗とは関係ない。そうですそうです、ね、こういう形になるのは仕方ないんですけど、うん、あくまでこれをこっちからこっち、うん、自分の側から相手側っていうところにつなぐというのを、まあ、勝利条件としてみます。で延長戦についてはまあ、やり込んだ後の話なので、ちょっとここでは割愛させていただきます。あとよくある質問、よくある質問、ちょっと一つずつ打ってみていいですか。はい、来ました、はい、はい、来ました、はい、ご賞味、はい、来ました、はい、あ、これ全部埋めたら絶対相手が勝てなくなるじゃん、はいはいはい、はい、だから先に埋めようって人がいたとします、はい、はいはい、いますね、はい、の時はもう先にここ行っちゃってください。どこに置いても構わないので、埋めれなくなっちゃいました、はい、で、この人はもう一歩しか進んでないし、僕はもうこれで次の一手で勝ってしまう。ああ、大慌てでこうしました。はい。としても、まあこう上行って。ああ、どうしよう、ここを塞ごう。はい。などなどでもうこれで勝ててしまう。遅いという状態なので、まあ、これをこういうことをやってもあんま意味ないですよという話です、はい。人生と一緒ですね。そうですね。守りに徹しても何も起きないよということですね。はい。まあ、そんなわけで基本的なキューボイドのルールはこれで、説明終了ということになります、はい、はい、で次にですね実践やってみますか、はい、はい。